ほら、汚れているから早く脱いで。寒い。あ、いた。キャロ、美咲先輩。本当だ、こうちゃんだ。あとはお前だけだ。もういい加減懲りてもらうぜ。くせおい、不良ども。キャロルに何をした。お前か。お前がキャロルにいかがわしいことをしたのか。美咲先輩、どうしたんすか。何の話だよ。とぼけるな。あんな純粋で優しい子にお前は、母ちゃんが怒ってくれてる。私のために。いいから誤解を解きなさい。死人が出そうよ。着替えてただけ。うん、そうだよ。僕はなんてバカな誤解を。でも嬉しかったよ。ありがとう。